話したいことがたくさんあるんだ。聞いてくれる？今日はね、母さんとお買い物に行ったんだよ。母さんとはギスギスしてたこともあったんだけど、今は少しずつ距離を縮められてるかな。二人で洋服を買いに行ったの。それぞれをコーディネートしながらね。母と娘って感じでしょ？母さん、いちいち最近の若い子はこんな服を着るのねってぼやくんだよ。私のために真剣に服を選んでくれてて、これまでのんびりと二人で買い物に行くなんてなかったから、新鮮だったしね。私ももっと母さんのことを理解したいって思ってるんだよ。最後は美味しいって評判のケーキ屋さんでデザートを食べて帰ったんだ。キリトくん、私の話ちゃんと聞いてた？ありがとう。キリトくん、今日はどうかしたの？なんだか、そっけないような。ちょっとくらい察してほしいの？私だって構ってほしいよ。ねえ、キリトくん。私のこと、好き？じゃあ、証明してくれる？ちゃんと私の顔を見てから、真剣に、ね。キリトくん。大好き。何？可愛く撮ってね。今度はどこでデートしよっか。なんだか、最近よく SAO にダイブしたばかりの頃を思い出すんだ。あの頃は、私たちがこんな風になるなんて思わなかったよね。なんだか、恥ずかしくなっちゃう。アスナは最初の頃ツンツンしてたって？そうかもしれないけど、あの頃、キリト君とこんな関係になるなんて思ってなかったし。それに、デスゲームに囚われたことに私は絶望してたから。その後いろいろなことがあったけど、キリト君とこうなれて幸せだよ。その、
今更だけど、ごめんね。ツンツンしてて。そんなアスナも可愛かった？もう、バカ。あ、いけない！もうこんな時間なんだ。じゃあ、おやすみなさい。キリト君、今夜は忙しいかな。よかった！じゃあ二人でいっぱいお話ししようよ。なんだか部屋が暗くてちょっと怖いかも。キリト君もそう思わない？天井の照明のせいかも。あ、そういえば最近可愛い照明を見つけて買ってたんだよね。今から取り替えるから、キリト君手伝ってよ。ログハウスの天井は高くて一人じゃ届かないからね。じゃあ、肩車してもらってもいいかな？あ、後ろ向いたらダメなんだからね！これなら届くよ。ここをこうしてっと。あ、ちょっとキリト君、動かないでよ。あとここをこうすれば終わりっと。交換完了。うん、いい感じだね。ありがとう、キリト君。ねえねえ、キリト君はさ、お化けっていると思う？知ってると思うけど、私苦手なんだよね。あ、そうそう、この間もね、怖いことがあったんだよ。お風呂に入ってる時にね、タオルを持ってくるのを忘れたことを思い出して、お風呂の中から、誰かタオルお願いって声をかけたの。その後、お風呂上がった時にタオルが置いてあったから、リビングにいる母さんにありがとうって言ったら、私じゃないわよって言われて、その時母さんと私以外家にいなかったのに。怖くない？どうしよう、お化けだったら。いけない！もうこんな時間なんだ。じゃあ、おやすみなさい。
キリト君、今夜は忙しいかな。よかった。じゃあ二人でいっぱいお話ししようよ。なんだか部屋が暗くてちょっと怖いかも。キリト君もそう思わない？でもキリト君がいるから少しくらい暗くても怖くないよ。あ、キリト君のその表情、お腹が空いたの？何を食べたい？シチューか。うん、いいよ。この世界の料理って簡単だけど、せっかくだしキリト君も手伝ってくれるかな。よーし、まずラグーラビットの肉の下ごしらえからだよ。キリト君、塩と胡椒を取ってくれる？取るだけでいいよ。調理は料理スキルの高い私がするからね。じゃあまずお塩ね。ありがとう、キリト君。次は胡椒をお願い。ありがとう、キリト君。うん、もう少し待てば完了だよ。よいしょ。手伝ってくれてありがとう。美味しくできたと思うよ。さあ、食べよ。いい香りでしょ？いい香りでしょ？可愛く撮ってね。いい香りでしょ？お腹いっぱいだね。なんか初めて二人でシチューを食べた時のこと思い出しちゃうね。あの後って確か、あ、二人で一緒に、もうそれ以上は言わせないでよ。あの時は私も恥ずかしかったんだからね。それよりも、アスナにぶっ飛ばされたことの方が記憶に残ってる？ひどいよ、キリト君。
一緒に過ごしたいとか言われたら勘違いするに決まってるでしょ。だってあの時ってそういう雰囲気だったし、私もその嬉しかったし。でも今日はダメだからね。女の子にとってムード作りは大切なの。あ、いけない、もうこんな時間なんだ。じゃあおやすみなさい。これをこうしてっと。ここで写真撮っても面白いかな。なるほどね。なるほどね。